ちょっと見えにくいけど、こんだけやったらお箸入れたら鳥にぶつかる感じですよね。じゃあ大きいの、そこが美味しい。早く食べたい。いただきます。うん、柔らかいでしょ。柔らかいし美味しい。何もつけてないし、この超あっさりのだけでこんなに美味しいんですね。これ骨の周りめっちゃ美味しいですね。美味しいでしょ。うん、うわ、ほんま美味しい。これにつけて食べてもらったらもっと美味しくなりますよ。え、これなんですか。こちらはタテギと呼ばれるタッハンマリには欠かせないクミ。3種類の韓国唐辛子などから作られていて、ここに酢醤油とマスタードをお好みで加え、つけダレにしていただくのが本場の食べ方です。たっぷりつけてください。これをたっぷりつけまして、これぐらいですか。はい。うわ、嬉しい。うん、柔らかいでしょ。一気に韓国料理になりましたね。そうですか。うん、パリパリしてて美味しい。私辛いの苦手なんですけど、全然辛くないですね。うん、見た目は辛そうなんですけど、全然ほんまにさっぱりあっさりの方が強いですもん。鶏肉の旨味が染み込んだキノコや野菜もタテギにつけて美味しくいただいたら、さあ次はいよいよラーメンで締め。4人前やろ。しかも縦切りつけてつけ麺スタイルでいただきます。うん、うわ、これね、つけることによってまださっきの鶏とか思い出しますね。これ締めやのになんかほんまに主役みたいになってますもんね。うん、ペロッと食べちゃうな。ね。うん、美味しかったです。美味しかったですか。はい。これまた締めの締めがあるんです。え、まだあるんですか。とここでご主人鍋を持って厨房へ。お待たせしました。ああ、待ってました。はい、こちらポックンパンになってます。さっきのお鍋がこんなになったんですか。そうです。お出汁はしっかり入ってますよ。そう、このポックンパは鶏肉のうまみが詰まったお鍋のスープとタテギを使った究極の締めなんです。ちなみにポックンパとはご飯を炒めるという韓国風のチャーハンなんですね。締め、締めの締めですね。見た目が全く出ますもんね。どうですか。さっきのお鍋です。ちゃんと名残がありつつ、うん、このピリ辛のキムチとか、あの歯ごたえのがタコなんですかね。見た目は全然違うけど、食べたらさっきのお出汁のが全部詰まってますね。最後の一口、はい、じゃあいただきます。うん、体ポカする。本当にタッハンマリに驚きです。美味しい。でも私あと6匹食べたいです。6匹、はい、どんだけ食べる。いやー、ね、あの VTR 中に私が鳥のことを1匹2匹と数えてしまってたんですが、はい、正しくは1羽2羽なのでしちゃうよね。お間違いなくということで、本当にね、私濃いのかなと思ったらすごいあっさりしてたんですよ。で、タテギにつけることによって、そうそう、あれ美味しそうやった。はい、3、4人前食べた。いや、これは私全部は食べなかったんですけど、でも2人前は全部食べた。ご飯が美味しそう。そう、あのご飯が本当に旨味全部詰まってて、ポッサムパーやったね。ポックンパです。ポックンパ、ポックンパ、よしな、ポートパンを出た。あのたくあんが入ってたりとか、本当にあの、和のテイストがたくさん入ってまして、
意外と最後なんです。お腹いっぱいでも。みんなで分けたらそんな高くないね。そうですね。だいたい4人くらい。山中行かなかったよ、まず。はい。山中どうぞ行っていただいて、道を教えてもらってください。はい。はるぱんさんのタッハンマリ。鳥1羽が入ってまして、3、4人前です。4410円になっております。締めの生ラーメンポックンパは別料金です。事前予約をお勧めいたします。場所なんですが、 JR 東西線新福島駅からこうまっすぐ行きまして、こっち見たら山中自動車がありますので、はい、裏山中自動車びっくりよ、なんでそこまで言われてるちょっと入ったところなんで分かりにくいかもしれないんですが、はい、行ってください。JR 東西線新福島駅から徒歩5分、営業時間は午後から深夜0時、定休日は日曜日となっております。はい、詳しくはちちんぷいぷいのホームページをご覧ください。さあ続いてのコーナーはロザンさんの案内しよ。宇治原さんが一つだけ面白いことを言っています。どれか当てられるかな。一箇所だけやからなせやぞ